試合前に必ず衣装を変えていたのは小比類巻ではなく武田構造ですよ、うん、強いローキックを持ちながら異常に打たれ弱くて勝てなかった平成のラスト侍武田構造を忘れないでください。武田構造言いましたね。ねえ、武田構造書いてたか。そうだね。俺小比類巻も書いてたような気したんだよな。なんかね、書いてた気したけど、イメージで決めてんのかな、うん、書いてんだろうっていうすごいんだよね。でも武田構造って確か経歴とかすごいんだよね。いやいや、すごいよ、ね、タイのなんかチャンピオンかなんかにね、日本人初かなんかで。そっか、武田構造か。熱かったな、この時代。この時代俺も見てたな。なあ、そっか、うん、みんな一緒書いてんだな。そうだね。一緒で書くか。そっか、お笑いの取り組み方違ってくんのかな、なんか。一緒書いて見られた時がことだけどな。誰かに。ネタ帳の間に挟んでて。あ、